WBC が終わった後のペナントレース。あんま興味湧かない。エンゼルス戦で大谷みたい。ペナントレースが本番やろ。なんだかんだ見る。もう今年のベストゲーム決定済みだしな。なお開幕したら盛り上がる模様。オープン戦が虚無すぎたわ。WBC ロスに震えてるわ。バウアー楽しみ。毎日ある分離機の方が熱中度は高いぞ。なんなら今日の試合の直後に見た高校野球も普通に楽しかったしな。これ別にレベル高いから好きなわけではないんだよな。 MLB 王のはええかもな。今回でそこそこ選手覚えたし。トラウトから笑顔が消えてロボットのように40本打つの見届けるぞ。エンゼルスも戦う喜びを覚えた奴らが多いだろうから強くなるかもしれんぞ。大谷トラウトサンドバルが揃うドリームチームを応援しろ。アマプラでメジャー放送してくれんかな。ちょっとエンゼルスの試合に興味湧いたから。エンゼルスに収監された WBC 参加者の感情が死んでいくところを見てみたい。みんな敵になるんか。